歌声喫茶名古屋リーラジチューブ名古屋でございます。でございます。はい、名古屋リーでございます。はい。はい、エリさん、はい、この土日だいぶ暖かい日が続いたけれども、暖かいと言いますか、うん、もう車の中だと暑いぐらい。あ、そうね、確かにね、日焼けするんじゃないかっていうぐらい。そうね。うん、ね、夕日が暑いし。なんか私の右の頬がね、うんうん、若干なんか赤くなってんじゃないかって思うぐらい、半分半分でこうね、半分半分でカラーが変わるみたいな。嫌だわそれも。恥ずかしい焼け方だ。恥ずかしい焼け方だよ。いやでもそれぐらい暑い、ね、なんか暑いなと思った。確かにね、汗もかくしね。でもね、週が明けたら一気にまた今度冬に逆戻りっていうか、まあ冬本番になるって言った方が正しいかな。そうよ、なんか私ずっとね、あのお腹がしくしく痛いのよ。お腹が痛い。そうだから気をつけてね、みんなね。なんでお腹が痛いの？わかんない。原因不明な。原因不明。あのでも風邪とかじゃないんですけど、なんかねご飯を食べるとお腹が痛くなるので、なんだろうなと思いながらもご飯を食べてたり、お菓子を食べてたりするんですけど、食べまくり。食べ過ぎ？食べ過ぎなの逆に。でもそんな食べてないんだけどな、まあ、胃に優しいものをねよく噛んで食べてはいるんですけど、ね、まあ、季節の変わり目といいますか、そう、ね、まだこう家の中も暖房をつけるっていう感じでもなく、一日中ね、まあなくても過ごせるかなみたいな。まあね、確かにね、まあ、ちょっとつけてまた消してみたいなね。そうだね、まあ、うまくねこの室温管理だったりね、そうですね、自分のその着るものでね、本当本当温度管理っていうのをして ね、 そうですね、体調に、ね、気をつけていただきたいなというところで、歌声喫茶また次回ということで。早い、え、早い。あれもう終わりじゃなかったっけ。いや歌も言ってない。あ、歌も言ってなかったっけ。全然歌も言ってない、全然全然。あ、そうだ、早い早い。先週さ、そういえばさ、そのアニメの歌ってなんであんなに歌詞が深いのって話をしたじゃん。あー、しましたね。え、まあ、それもあるんだけどさ、うん、俺思うのが、なんだろうな、なんかドキュメント番組とかさ、まあドラマでもそうなんだけど、はい、ね、インストでもすごくいいなって思うのっていっぱいあるわけよ。例えばね、わかるな、まあ、ちょっと前に話したあの、アラームの話、その子供の頃は CD デッキでアラームをセットしてガンダムの歌を流して、はい、爆弾の音で、そう、爆発音で起きるっていうね。あったね。で最近はですね、だいぶ変わりまして、ね、オールウェイズ三丁目の夕日の、ね、寝ちゃうんじゃない？オープニングで起きる。それ寝ちゃうんじゃないの、そのオープニングは。ダンダララタンタラン。最高の目覚めですよ。いや、目覚めんのそれ大丈夫？ね、そう。ああ、でもそれで起きて、ああ朝だなって起きてカーテンを開けると、ああまだ東京タワー半分までしか行かないんだなと思いながら起きるわけですよ。したい。ね。確かにその時代の、ね、話ですけども、ね、現実はもう立ってるから、そう、スカイツリーまで立ってるからね。これから車が空を飛ぶ時代が来るんだなって。それがね、高速道路だったっていうね。まあそんな話はいいんですけど。なるほどね。それもあるし、あとさ、俺大好きだったドラマが2つあって、1つが裸の大将、あ、はいはい、ね、芦屋雁之助さんの時のもう裸の大将の、がまあ大好き で、でその時の、ね、あれはまああと連続映画みたいな感じだけどさ、はい、まあ、シリーズものだよね、であってさ、まあ、もちろんそのドラマでも当然ね、こうずっとやってたわけなんだけどさ、はいはい、でそれのオープニングが、ダカーポの野に咲く花のようでしょ。 それもいいしさ、ね、あとはそのインストで言ったら、でドラマでインストで素晴らしいって思ったのがジン、あ、急に時代がジンのね、最近あれもいいのよ、パパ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 、みなかた先生ってね。今 80% ぐらいそっくりだったんじゃないかな今。え？ねえ、みなかた先生。坂本さん。あ、だ、大沢たかおさんは全然似てなかった。なごみさんになってたわ今。ねえ。あ、確かにジンのね、テーマソングもすごくいいのよ。ね、いいね。あとね、もう一個、あのね、NK でやってる小さな旅っていうのがあるのよ。懐かしい。NH でやってるね。いやいや、言っちゃってるもん。HK でやってる。いや、ね、全部言った。全部言った。でやってる朝。はい、ありますね、小さな旅ね。朝からもすっごい早い時間からやってる小さな旅って、あれの
オープニングテーマが好きなのよ。いや珍しいね、それを知ってるのがね。あれがね大好きでさ。いや知ってます、皆さん知ってるのかな。小さな旅、いろんなねふるさとのね、そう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 、なんかその風景を紹介してるんだけど、なんかその温泉宿だったりさ、なんかそのやってくるのよ。なんかね、あのいいんだよね雰囲気がね、いいの、ローカルな感じでね、ローカルな感じ。私それに出てますからね。え、どういうこと。小さな旅に出演してますから。なんでなんで。私は福岡に住んでる時に、うん、柳川に行きました、うんうんうん、柳川の川下りをしていたら、川下り、うんうん、そう、そしたらその NHK の小さな旅のクルーが来まして、うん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 、すいません今撮ってるんですって、うんうんうん、ね、これからちょっと撮りたいので、うんうん、申し訳ないんですけどちょっと協力してもらえませんかって急に言われて、すごいじゃない。でそこになんだこう なんだこう飲み物とか、うん、なんかいろんなもんこう渡されて、うんうんうん、ちょっと皆さんで宴会してるような雰囲気を作ってもらえませんかとか言って、はあ、急になんか演者になり、すごいじゃん。一般の人だよ、普通に普通にすれ違った時にすいませんと呼び止められてみたいな、うん、それで出ました。映像映えすると思ったんじゃない。あ、思ったのかな、うん、小学校2年生私小学校2年生。いやほらさ、家族連れでさ、行ったのよ、ね、でも他の人も乗ってるんだよ。他の家族も乗ってたし、だから別に、まあ、なんかこう雰囲気的にね、うんうん、人数もいたし、良かったのかもね。お母さんだ。あ、お母さんはもうあれですから、もうあなたと同じ派手ですから。いえいえ、でも派手だと思ってないからでも1キロ先でこうまっすぐ歩いてきても、あ、お母さんだなってわかるからねやば、絶対ね本人気づいてないよそれ。あ、 A さんだってすぐ分かるから、もう遠くで。いやそんなことないよ、私普通よ。だってもうね、みんななんかさ、もう なんだろうな、なんか普通が分かんないけどね、でもコツンとなんかこう真っ赤なのがこう歩いてるとかさ、なんやらすごい花柄が歩いてるとかさなんかやたらなんかキラキラした洋服を着てる人が歩いてるとかさ、なんかね、うん、間違ってはないごめん間違ってはないな。でもねそのね、あの映像はすごい懐かしくって、うん、確かにその小さな旅の中でビデオを撮ってた気がするんだよね、うん、それでね、家に実家あるかな、うん、あんのかなって感じかな。あ、そうなんだ、うん、多分まだまだあると思うよ、どっかに。あ、そう、うん、懐かしいね。ちなみにね、そのね、うん、小さな旅って、うんうん、私が生まれた1983年の4月に放送開始、うん、あ、本当？そうなのよ。あ、じゃあ結構私が出た時はまだ新しかったんだね。そうなんだ ねということなんだね、うん、そういうことだ。うん、あ、でもいい思い出になりましたけど。いや、それはすごいね。いや、だからそのね、曲が好きだっていうのから、まあ、確かに私もそれをきっかけにちょっと見てましたけど、あ、うん、いいよね。いいよ ねでね、うん、ほらその音楽、うん、ね、うん、ま、タララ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 ラっていうね、ちょっと悲しげなんだよね。でもね、雰囲気が ねそう、雰囲気がね。でもね、ずっと聴いてるとね、うん、またいいのよで、これを作った方っていうのがね、うん、大野雄二さんという方、はい、で、これまあ、日本代表する作曲家だったり、あと、うん、ジャズでも有名な方、ジャズ、うん、なんだよ。で、その方が曲を作るときに、何かその漠然と、うん、いい曲できないかなと思って作り始めるんじゃなくて、その曲の風景をまず考えるんだって。それじゃあ、面白い。あの、晴れなのか雨なのか、はいはい、昼なのか夜なのか、いや夕方なのか、そういうこと。ちなみにこの小さな旅のオープニングテーマっていうのは、うんうんうん、夕暮れ時っていうのを、そうなの、想像して作っていったんだって。だから逆になんかその漠然としてこう曲を作るよりは、その風景から曲を作っていくとか、また違う角度から曲を作っていくっていうね。いやでも素晴らしいね、曲ですよ、うん、あれは小さな旅。いや名曲だと思うよ、ね、本当に。心はこうちょっとこう安らぐような、うんうん、そのまた景色に、どんな景色にもマッチするんだよね、うんうん、不思議だ ね。いや本当だよね、うん、不思議。でね、そのね、うん、大野雄二さんが、はい、うん、ね、小さな旅を知って、うん、知らない人でも、うん、すっごく有名なアニメの、うん、ほう、またインスト作ってんの。え、
アニメの、そうでこれまた私も知ってる画期的なんだけど、うん、ルパン三世の第2シリーズから、分かんないな、ちょっとそこまでだ、担当していて、ルパンとさーって言ったら、ティーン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 、あれね、何が画期的って言ったら、女性のコーラスでルパンとさーって入ってるのに、ね、その後歌わない。あ、確かに。ない。あのタイトルコールだけなの。すごくない？え、それを作った人なの？そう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 。ちょっとルパンシリーズはもう大野さん、すごい大野さん、でも有名になってで、小さな旅もすごいけど、いやすごいよね。ちょっとでも、あまりにもかけ離れすぎててびっくりなんだけど、幅広いわ。いや、やっぱね、そのね、ジャズの要素っていうのもね、やっぱジャズ、いろいろ入ってんじゃん、ね、確かにかっこいいよね、ルパンの歌って。ほんとかっこいい、そうなんだ、っていうのでね、なんかこう、まあ、ドラマ映画、アニメもそうだし、やっぱその曲の良さっていうのは、なんかこう映像と一緒に入ってくるっていう ね確かにそうだ ね、この音楽はこれみたいなね、これ流れたらの風景が思い浮かぶっていうのはよくあるからね。そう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 、あるある。いや本当ね、好きな曲はたくさんある。あ、素晴らしい、ね、ちょっと小さな旅もう一回聴こう。いやでも出てたなんてすごいね。ね、出てたの、まあこのね、コロナが、まあ、うーんとなんだ、緊急事態宣言が明けて、はい、だいぶその何、リベンジ消費、リベンジ旅行、なんだの、いろんなキーワードが出てるんだけどさ、行きたい。なんかどっかこう小さな旅をするんだったらどこが行きたい？小さな旅ができないもん、大きな旅がしたい。大きな旅、例えばどんな？でもまあね、海外には行きたいなっていうのもあるんだけど、うん、でも一番今近くで行きたいなっていうのは長崎。うん、あ、友達から長崎行こうって言われてて、なんでまた長崎に？うん、軍艦島に行きたい。さだまさしさん、あ、なるほど、やっぱね、さださんの故郷だからね。あ、それもあるあ、うん、もうぜひね、うん、メガネ橋を見ていただいて。メガネ橋はじゃあ見るけど修学旅行で行ってるんですよ、一回長崎に、高校の、うんうん、でその時はなんかワイワイで終わっちゃったから、まあ、もう一回行ってみたいねっていうんで、うんうんうん、じゃあ長崎行こうか、じゃあ軍艦島行きたいって言い出して、うん、あ、じゃあ行こうと、はいはい、まあ、4月をね、目処に4月頃行きたいねと言ってるんだけど、うんうんうん、ちょっとまだわからないかなっていう、大丈夫かな、新たな新オミクロン株が大丈夫かなみたいな。あ、まあね、今ねちょっとね、出てきてるのはちょっと心配という気がかりだけどさ、そうだね、今行けるのはその長崎かな、うん、まあ私はやっぱあれかな、伊豆かな。あ、伊豆いいじゃないですか。伊豆行きたいんだよね。伊豆ってでもな、うん、いいよね。あのね、そっち方面にね、うん、ブラックバスが最初に放流されたのが芦ノ湖ってとこ。芦ノ湖、ね、有名じゃない。で、ね、同じね、外来種でもブルーギルっていうのがいて、うん、はいはいはい、でこのギルが初めて日本に、移入されたのが伊豆の方にある一匹湖ってとこだ。へー、そうで、それは、当時の天皇陛下が持ってきたっていうね、ブルーギルをね、やっぱあの食用として、ブラックバスもそうだったんだけど、はいはい、ブルーギルも食用として持ってきた、その第一号が一匹子ってところなんだけど、そこもまたね、綺麗なところでさ、前に帰ったんだけど、また行きたいなと。そこでブルーギルを釣るんですか？うん、いや、バスですね。あ、そこはバスですねいいとこなの、まあ、そうね、名古屋さんはもう釣りだよね。そうなの、やっぱね、釣りが小さな旅みたいな感じかな。そういうこと、まあ、うん、確かにね、うん、琵琶湖とか行ってみたいさ、うんうんうん、ね、池原ダムとかさあ、ね、なんかバスのなんだっけ、うん、西のバス、西のバスはでかいのがいっぱいいるからねしかもなんだ、うん、その徳島の旧吉野川とかさ、知らない。あ、もう福岡だったら何、恩賀川とかさ、あ、じゃあ行ってこようか、代わりに代わりに4月に、切ないわ、ちょっと長崎行くから、切ないわ、もしだったら、あ、じゃあ代わりにやってこようか、ロットとリル貸すから。あ、そういう話じゃなくて飛行機で持っていける違うわまあそんなんでね、まあ、やっぱこうロットを持ってね、はい、いいですね、小さな旅をしたいなって思うけど、小さな旅ね、まあ今日はね、そんなね、うん、伊豆にちなんだ歌を、やったー、1曲ご用意させていただきました。いいじゃないですか。まず1曲目はですね、はい、イルカで夜明けのグッドバイっていう歌ね。でもう1曲目が、はい、伊豆にちなんだ歌、ね、何、ラブイズオーバー。いや、その伊豆じゃないよこれ。え、違うの、ラブ、ラブ、うん、イズオーバーのイズは
IS え、もう大好きなのを気持ちを超えてるイズみたいなラブイズオーバーみたいな大好きっていう表現じゃもう表現できないぐらい、表現できないぐらいオーバーしちゃってる、オーバーしちゃってるイズを、そう、あ、じゃあなごみさんはそういう考えで歌ってみた感じ、 あの歌違うんだ違うわ、あ、そっか、オーヤンフィーフィーさんもびっくりするよそれ、あれ、あ、本当に、え、俺この後あのそのイズの風景を思いながら聞いてください、ラブイズオーバーって大野さんか違かった違うよ、あ、まあまあ今日はねその2曲、あ、いいじゃないですか、ラブイズオーバーなごみさんバージョンか、そう、アコースティックギターでしっとりと歌います、あ、しっとりとってもお願いします、聴いてください、見えていた。
びそば悲しいけれど終わりにしよう、キリがないからラビそば、わけなどないよ、ただ一つだけあなたのためラビそば。若い過ちと笑って言える時が来るからラビそば。泣くな男だろう、私のことは早く忘れて、私はあんたを忘れはしない。誰に抱かれても忘れはしない。きっと最後の恋だと思うから、ラビそば、私はあんたのお守りでいい、そっと心にラビそば。最後に一つ自分を騙しちゃいけないよ。酒なんかでごまかさないで、本当の自分をじっと見つめて、きっとあんたにお似合いの人がいる。そば悲しいよ、早く出てって振り向かないで、ラビそば。元気でいてね、ラビそば。いただきましたのはイルカさんで夜明けのグッバイ、そしてオンヤンフィーフィーさんで Love is over でした。いやいいよ2曲とも。あ、そうですか。イルカさんのあの夜明けのグッドバイはちょっとこう、うん、テンポがね、うんうんうん、テッテデンテンテッテデンテンだっけ、
はね、あ、そうそうそう、それね。ね、うん、違った？いや、合ってる。今、今言って何の曲なんだって。あ、ごめんね、わか、あ、自分が下手すぎた今。ごめんごめんごめん。あれ、うん、何の曲と思って。うんうんうん。これですよ、ド素人っていうのはね。歌ってんのにもう相手が分かってくれないってやつの一番悲しいやつですよね。はい、いいんです。はい、あのすごいね、私好きなやつだよ。いや、これね、いいよね。ラブイズオーバーもいいけど、かっこいい。あのね、かっこいいんだよね、イルカさんのこれね。イルカさんのその雨の物語もそうなんだけど、うん、あ、この前ね、あ、そうそうそう、ダルセーニョ版で聞いていただきましたけどね、はい、これもすごくいい、うん、でもね、一個ね、うん、気に食わないのが、気に食わない、ジョー・ミチルさんがどういうこと、気に食わない、イルカに乗った少年ってあるじゃん。はい、あります。有名じゃないですか、イルカさんに。え、なんで乗ったのみたいな。その子供はなんでイルカさんに乗ったのよみたいな。違うよ。あとね、なんかね、デパートでびっくりするよ、イルカさんが。デパートでね、あ、その何、あの女の子が、うん、あの水着かわいい、買って、うん、水着にイルカがいっぱい書いてあるの、うん、イルカさんがいっぱい書いてある水着ってすごくない？ちょっとなんか、あれフォーク好きみたい な、 なんか。そこさんつけないね。え、そ、水着にはさんつけない。あ、つけない、イルカさんはつけない。あ、つけないっけ、うん、つけない、イルカ。ああ、そうね、そっちのね、うん、泳ぐイルカ。あ、泳ぐ方で、ジョー・ミチルさんも泳ぐイルカ、うん、あ、そっちのイルカね、そっちのイルカだから、2つも3つけちゃダメよ。違うの、悔しいの。何がよ。何が悔しいのって。どうしたのよ。ね、その大野さんじゃないけど、うん、ガロの大野さんと、うん、ね、イルカさんと伊勢正三さんでナゴミーズっていうグループなんじゃない。なんでナゴミーズなのに俺を呼ばないの。それだから直々にもうさ、手紙書こうよ。なんで呼ばないの。本人いますけどって。ひらがなだから。ね、何、その表記が違うから。何なの。それはあるかもね。本当にね、そこだけ悔しいでしょ。そう、あのね、ナゴミーズってね、ひらがななのよ、うん、あ、でもいいかも、ナゴミーズっていうね、なんかひらがなね。私はスラッシュ NAGOMI とかさ、ちょっと表記がさ違うもん。そう、でもね、わスラッシュ NAGOMI で検索すると包丁が出てくる、うん、なんで。そっちを悔しがろ。なんで俺を呼んでくれないのかな、ね、本当に、ね、一番最初であの歌手のなごみがこう出てくるように頑張ろう。あ、そうね、ね、うん、ぜひね、検索していただいて、だからいっぱい検索して、うん、いっぱいこう聞いてほしいよ ね、 そうだ ね、 いてほしいね。 YouTube の回数もね、そうだね、うん、ぜひぜひね、まあ、そんな感じでね、今日はイルカさんの、うん、夜明けのグッドバイと、はい、オーヤンフィーフィーさんで Love is over、 よかった、聞いていただきました、はい、ありがとうございます、ありがとうございます、はい、さあということでね、長々と喋っておりましたけども、うん、そうよ、今日は喋りが多すぎました。はい、とにかくもう、忙しい時期に入りました。もうほんと早い、ね、師走ということでね、うん、これからどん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 もう世間が慌ただしくなってくる、クリスマスが終わったらもう正月っていうね、その準備で忙しくなってくる。でその中で、うん、昨日今日までの土日はね、うん、とっても暖かかったけれど、うん、次の土日からもう寒くなる。その週末が寒くなる、そこからまた大掃除でやだこうだと大変だ。やらない、やらないんだ。っていうので、ね、もう大掃除はやらない方向に行ってます、うん、私は。あ、そうなんですか。常に掃除をしていれば大掃除いらない。あ、日頃から掃除をすればってことですか。はい、あ、それも手ですよね。え、で、あのね、家の掃除機が壊れたもんで、うん、買いました、買いました、この師走、もう金が飛ぶ時期に。そうです、なんだこれと。でももう自分のためにと思ってですね、奮発しましてね、コードレスを買いましたよ。コードレスですか、うん、でそれ早速使おうと思ったら充電に4時間ぐらいかかるっていうので、おいおいおいと、投げな、早く使いたいのにと思いながら充電してますけども、まあ、しょうがないですね。そうですか、うん、じゃあもう、いや、もう本当にもうサンタさん来ないんだもん。サンタさんはちっちゃい子に来るんだよ。嘘だ、大の大人には来ない。嘘だ、来ないの。来てくれると思ってたのに来ない。その代わり
世界の子供たちのために、はい、奮闘してるわけです。はい、わかりました。さあということでね、はい、今回の放送は、うん、この師走3月で、はい、もう一番大変な時期に、うん、一番金がかかる時期に、うん、金が飛んで嘆いているエリさんと、うん、そして和みずに入れない嘆いている私和みがお届けいたしました。ということで歌声喫茶名古屋エリバリチューブ、また次回。またね、おやすみ、寝るなー。